ブラックジャック21。手がかりは1枚の写真だけ。謎の組織の陰謀を暴くため世界中を巡る旅が始まった。その鍵を握る男、クロイツェル博士を探せ。ブラックジャック21は D&G とご覧のスポンサーの提供でお送りします。21年前に幼い私と母を捨てた父、狭間影光との再会。その直後から私の命を狙う謎の組織、父が何らかの形で関わっていることは間違いない。そんな中、私は恩師本間先生の病院で1枚の写真を見つける。そこには本間先生となぜか父が一緒に写っていた。謎を解く鍵はこの写真にある。巨大な陰謀を暴くための旅が今始まった。誰かを待ってるのか。ごめん、来ないで。おいおい、ぶつかっといてそんな言い草はないだろう。何かあったのか。近寄らないでったら。ひどいことするな。あっちへ行って。ママを迎えに来るのは白い服を着た天使なの。黒い服を着てるから悪魔だっていうのか。そうよ、パパもいつも黒い服を着てたもの。ママはここに入院してるのか。悪魔には聞く権利もないか。あ、血が出てる。絆創膏あるけど。それじゃあこれと交換しよう。すごい勢いだな。昨日からずっと何も食べてないの。パパはどうしたんだ。人と出て行ったきり帰らない。お父さん。そうか、悪魔から一つ忠告しておこう。知らない人に物をもらったりするんじゃないぞ。世の中には悪魔より悪い人間がいっぱいいるんだ。じゃあな。ミルクなしのブラックコーヒーだよ。ああ、すまなかったな。ブラックコーヒー先生、ミルクのサンドイッチは？待ちきれなくて食べてしまった。にゃっ、あっ、ちょん、ひどい、ちょん、ちょん、よくしま。すまない。さあ、もう一度買いに行こう。じゃあ、フルーツパフェ付きの特製サンドだよ。ああ、ソフトクリームもだよ。はいはい。さっきの女の子誰なの？浮気は許ちまちんよ。ああ。こちらベニトカゲ。DJ を確認。
見つけたわよ、ブラックジャック先生。ねえ先生、どうしてこの国に来たの？クロイツェル博士に会いに来たんだ。フヨイツェル博士？世界的ながん手術の権威でノーベル賞も取ったことのある人でな、本間先生の知り合いだったらしい。ひょっとしたら何か聞けるかもしれないと思ってたんだが、無駄足だったようだ。どうして？クロイツェル博士は休暇でスイスに出かけているらしい。じゃあ今度はスイスに行くの？そうだな。失礼ですが、ブラックジャック先生ですね。人違いですな。クロイツェル中央病院のデブン副理事がお目にかかりたいそうです。え？いや、ブラックジャック先生、実はここ数日ずっとあなたに連絡を取っていたのですが、何か事故に巻き込まれてしまったとか聞きましたが。ええ、まあ、せっかくあなたの方から当病院にご訪問いただいたのに、あなたと気づかずに追い返してしまい大変失礼をいたしました。構いませんよ、私はクロイツェル博士に会わせていただければそれだけで十分ですから。もちろんすぐにでも会っていただきます。ですが何分にも極秘を要することでして。極秘？あ、ブラックコーヒー先生のミルクちゃん。あんたはピノコはミルクじゃないのよさ。18歳のレディーなのよ。はじめまして、ピノコです。ありがとう来てくれて。ママ、元気出してね。大丈夫よ、スージー。明日手術してくれるクロイツェル博士は世界一の名医なんだから。え？クロイツェル博士はスイスじゃないの？ううん、明日帰ってくるんだって。ふーん、そうなの？こんな場所にクロイツェル博士が？ええ、そうです。院長、クロイツェル博士です。こりゃどうしたんだ？二月前、不幸なことに交通事故に遭いましてな。現在は完全な植物状態です。もう手の施しようがありません。遅かったか、これでは本間先生の話も聞けない。そこであなたに折り入ってお願いしたいことがあります。実は明日行われる当病院の定例公開手術のことなんですが、この手術はクロイツェル博士でなければとても成功しそうもない難しいものなんです。で、あなたがクロイツェル博士になって明日の手術を行ってもらいたい。バカな、なぜそんなことを？院長が再起不能と分かったらこの病院は副院長に乗っ取られてしまう。我々としてはそれは何としても避けたい。次期院長は私の息のかかったものになってもらわねば。その報酬は用意しております。50万ユーロでいかがですか？断る。あなたの顔なら博士そっくりにメイキャップできると専門家は言っているのです。私は医者だ、役者の真似事はごめんだ。ケル博士に会えるんでしょ？博士にはもう会ってきたよ。先生、あの女の子のこと覚えてる？女の子？病院の前で会った子。ああ、あの子のお母さん、明日クロイツェル博士に手術してもらうんだって。明日？明日行われる定例の公開手術はクロイツェル博士でなければとても成功しそうもない難しいものです。はい、こちらデブン。あ、ブラックジャック先生。手術料50万ユーロ、口止め料50万ユーロ、それにスタントマン料50万ユーロ、締めて150万ユーロなら例の手術を請け負いますよ。そんなべらぼうな。それであなたたちが派閥争いに勝てるんだ。安いもんでしょう。足元を見なさんな。いくらなんでもそんな大金は出せん。
じゃあ諦めるんですね。それでは。待ってくれ。なんとか150万ユーロ用意しました。くれぐれも患者にその金額を請求しないように頼みますよ。もちろんです。そんなことしたら計画が全て明るみに出てしまう。しかし病院の副理事というのは随分儲かる仕事なんだな。そんなことはあなたに関係ないでしょう。さあメイキャップだ。顔の傷は？交通事故の時にできたことにすれば問題ない。うん、なるほど。さあ時間がない。あなたにはクロイツェル博士の癖をいろいろ覚えてもらわないといかん。ちょっと背中を曲げてややうつむいて歩く。そうそう、あなたは演技の才能も終わりだ。院長先生、スイスはいかがでした？ゆっくり静養できたよ。副院長だ、気をつけたまえ。クロイツェル博士、こりゃ驚いた。いつお戻りになったんです？ああ、昨夜遅くにな。お顔に怪我を？ああ。まだ十分に治っとらん。クロイツェル博士は今日の公開手術をお済ませになったら、すぐにまたスイスへ西洋に戻られる予定になっている。そうなんですか。ああ。患者は42歳、計算部。病巣は子宮体部及び腹膜と膀胱、第4期です。がん組織の発見がかなり遅かったようだな。はい、2回開けましたが、すでに癒着が著しくて、摘出はしておりません。下手に病巣を切ると、大動脈や神経を傷つける恐れが。いかがいたしますか。公開手術は1時間後ですが。よろしい、準備をしたまえ。なんだか委員長先生変わりましたね。まるで別人だ。天使さん、ママを助けて。もうブヤクジャクジェジェ、どこへ行ったのよ。さこれより子宮体部のがん腫及び膀胱腹部のがん性癒着15箇所の剥離、病巣の摘出手術を行う。クロイツェル博士、麻酔は完了しております。うん、下腹部正中切開。ペアン院長、ご覧ください。この通り摘出は不可能です。これはひどい癒着だ。まるでがんの巣だ。ここだけではありません。腹膜血管や動脈管まで癒着しています。よろしい、30分以内に全部取り除こう。30分以内？いくら院長でもそれは。メス。正確なメスさばきだ。監視。もう7箇所も切除したぞ。まるで神業だ。先生、血圧が急に下がりだしました。ボスミンを急げ。よし、ちょうど25分だな。あとは縫合だけだ。きっちり30分。さすがクロイツェル博士。あとを頼む。院長。
改めてご尊敬申し上げます。いや大成功大成功。副院長をはじめ誰もあなたのことを疑う者はいなくなった。これで一安心だ。もうお引き止めやしません。まずはその紛争を解いてお帰りいただきたい。いや明日までいますよ。何ですって？手術が成功したかどうか明日になってみないとわからない。このまま患者を放っていくわけにはいかないだろう。はい、しかし姿を消すなら今しかない。時が経てば経つほどバレる危険性が高くなる。どうか今回の手術だけで割り切ってください。割り切れるものか。これは私の医師としての義務だ。明朝診察して再発の心配がなくなれば後の指示をして私はここから消える。いかん、絶対にいかん。いやあクロイッツェル博士、ご無沙汰してます、シュタインです。あなたの手術は素晴らしかった。さすがは世界のクロイッツェル博士だ。まさに神が宿ったとしか思えませんでしたぞ。ああすまない皆さん、私は疲れていて、どうか一人にしてもらえないか。あ、そうです、クロイツェル博士は随分と無理をなさっていたんです。どうかお引き取りを。そうか、そいつは残念だ。どうぞ体を大事に。大変でしたなクロイツェル博士。やはり今回の復帰は例の組織のおかげですか？例の組織？ありがたいことです。我々がノワールプロジェクトから離れてもまだ彼らからの恩恵を受けられるわけですからな。ノワールプロジェクト。シュタイン先生、皆様がお待ちですわ。ん？うん。失礼しました、クロイツル博士。今の声は？ブラックジャック先生、お母様がお待ちですわ。あの時の声と同じ、あの女が私を。今の方は？ドクトルシュタインですか？ドイツのシュタイン総合病院の院長をしている方です。何でもクロイツェル博士の古い友人ということでしたが。もう一人の女の方は？さあ、ドクトルの秘書か何かでしょう。少し寝かせてもらいますよ。いた、シュタイン博士。ノワールプロジェクトに例の組織か。ここに来たのは無駄足でもなかったみたいだな。ママ。スージー。ママ。よかった、元気になったのね。すごく気分がいいわ。これもクロイツェル先生のおかげね。はあ、よかった。こんなすごい手術ができるにはブラックジャック先生だけかと思っていたわ。あのブラックコーヒー先生ね。ブラックコーヒーじゃなくてブラックジャック先生。先生は世界一のイチャちゃんなんだから。いや、まさかあなたが組織の人間だったとは。それで本当に BJ はこの病院にはいないのですね。こんな男を見たこともありませんよ。お分かりでしょうが、くれぐれも私たち組織を裏切るような真似はなさいませんよ。もちろんです。私だって命は惜しい。何か分かったら知らせてください、ミスターデブン。院長、今まで黙っていましたが少々お耳に。ん？実は当病院の資金運用を任されているデブン副理事は、かなりの金額を着服している様子です。だろうな。ご存知だったんですか？無論だよ。あの女、まさか私のこと。先生、具合はいかがですか？おかげさまで。
脈拍も血圧も正常です。顔色もとてもいい。なんでここにピノコが。スージー、この方がママを手術してくださったクロイツェル先生よ。先生、ありがとう。あ、やっぱり先生はあのブラックコーヒー先生なんでしょう。にゃにゃ。やだ、なんでそんなおひげをつけているの。なんだと。何を言ってるんだ。わかった、ブラックコーヒー先生は悪魔だから変装しているのね。ブラックコーヒーじゃない、ブラックジャック先生だよ。ブラックジャックだと。そうさ、私は悪魔だ。だから金で雇われてこんな下手な芝居をやっていたのさ。副院長、あとはあんたに任せますよ。何、院長が偽物だった。何のことだ。わしは何にも知らんぞ。これで何もかもおしまいだ。偽物め。院長のふりをしてどういう気でしょう。病院の名誉があるから訴えないが、本来なら牢屋に叩き込んでやるところだ。何さ、手術が成功した時はみんなしてすり寄ってきたくせに。もうこんなの慣れっこだろう。だけど、ブラックジャック先生、もう会えないの。ああ、ごめんね。本当に悪魔ならママを助けてくれるわけないのにね。そうよ、先生はとっても優しいんだから。そうね、ブラックジャック先生は黒い服を着た天使だわ。さようなら、ブラックジャック先生。さようなら。先生、次はどこ行くの。ドイツのシュタイン総合病院さ。きっとあの男から何か聞き出せるはずだ。この手がその髪引き寄せてた。何も言えずにこぼれ落ちた。ため息涙が胸を濡らした。嘘でもいい時と望んでいた。君の気持ちに応えきれず臆病な僕がもしその時答えてたらまだ続いてたのか。体が覚えた不規則なプレース、もう一度全てで感じたい。全てをなくした不用意なプレース、悔やむたびまたその痛みが締め付け。ブラックジャック21は P&G とご覧のスポンサーの提供でお送りしました。ブラックジャックの命を狙う謎の組織、その恐るべき陰謀を暴くため世界を駆け巡る。患者は商売の道具ではありません。本当に僕はまたロボットアームって誰でも同じようにピアノが弾けるようになるんでしょ。万能なロボットアームで素晴らしい演奏を手に入れるのか。あの少年にとって本当の意味での生きがいになるのか。あなた何にも変わってない。ブラックジャック21、ネクストカルテ、ロボットの腕。私、先生のことが。セラクを探せ。ここにいたのよさ。次回も僕を見つけてね。